はい、皆さんこんにちは。めちゃくちゃ今日天気いいですよ。すごい。多分20度ぐらいです。もうずっとスウェットでバイク乗りたいと思ってたんで、もうほんと今日その日ですね。ということで今回はですね、ちょっと流行りの ASMR、これをちょっとやってみようかなと思っております。その前にASMR、調べたところで言うと、オートノマス、センソリー、なんだっけな。オートノマスセンサリーメリディアンレスポンスの略らしくてもう覚えるのが大変日本語で言うと自律感覚絶頂反応という音によってこれ心地いいなエモいなみたいな音から出る快感ですね。本当の ASMR って結構食べたりする動画が多かったりするんですけど、おじさんが食べてもしょうがないので、僕の場合はこれですね。パンヘッドの排気音、これで ASMR 挑戦してみようかなと思います。はい、それじゃあ本日もサテバイスタートいたします。よろしくお願いいたします。サテバイ。はい、ということでじゃあサテバイ流 ASMR ヴィンテージハーレー V チーンの排気音で皆様の絶頂反応を刺激できるかどうか挑戦したいと思います。ということで僕は今日ほとんど喋りませんので、ぜひねこのパンヘッドの排気音楽しんでいただけたらと思います。
ケバイ。はい、といった感じの、バンヘッドの排気音 ASMR でございました。はい、低速や高速、山道とか、街中だとかちょっといろいろ走ってみました。はい、皆さんの絶頂反応を引き出したタイミングはあったでしょうか。はい、ただ一つ言えるのはほとんど一言も喋らずに運転してきたんですけど、走ってる本人はめちゃくちゃ気持ちよかったっていうことはお伝えしようかなと思っております。はい、いや本日は最後まで見ていただきというか聞いてくださりありがとうございました。はい、またそれでは次回どうぞよろしくお願いいたします。